薬膳何でも質問会始まります。皆さんこんにちは、国際薬膳学院の赤堀です。最近のこちらの YouTube チャンネルでは薬膳ショート調理動画などをよくお届けしておりました。私の出張中のご飯とか、疲れた時の晩ご飯の手抜きご飯とか、そういったもので薬膳をどうやって作るかみたいなことをご紹介しておりますので、ぜひそちらもご覧ください。はい、では本日の何でも質問会ご質問なんですけれども、たくさんのこのようなお声をいただきました。更年期あたりの女性ホルモンの補い方について教えてほしい、そのようなテーマで今日はやっていきたいと思います。私自身もかなり更年期世代のどっぷり使ってきましたので、私自身が食やその他もろもろの方法でどのようにしてこの女性ホルモンを減らさない工夫をしているか、そのようなことも実物を見せてお話ししますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、では女性ホルモンなんですけれども、薬膳では腎という臓器が管轄しているというふうに考えてます。腎っていうのは脳とか生殖に関わる器官をほとんど管轄している臓器なんです。でまただんだんとこの卵巣の機能が落ちてきて、卵巣からの女性ホルモンが今度副腎に移行するときに、女性っていうのは更年期障害が出やすいと言われてます。この副腎も腎の管轄なんです。今日は腎の機能も補いつつ、特にこの女性ホルモンを高めるのに良い食材、というものについてご紹介をしていきます。はい、ではまず一つ目にご紹介します、腎を補う食べ物でホルモンにいいもの、こちらです。しじみなどの貝類ですね。この貝類っていうのは海に浸かっていますので、磯の香りがします。天然の海の味がしますね。こういったものを甘味と言います。この甘味は腎が喜ぶ味として腎を補う力があります。でまたこの海に浸かってたという陰のエネルギーを持ってるわけなんですね。海は水ですね、水は陰ですね。この陰のエネルギーをたっぷり含んでるっていうのが貝類なんです。ということで女性が更年期になってきて、なんかこうのぼせやすいな、ホットフラッシュあるな、体がカラカラに乾くなっていうような時には、ぜひぜひこの貝類をおすすめします。でこの時に殻付き調理をしますと、この鎮静の効果が殻にありますので、例えば更年期あたりの不眠症とかっていうことにも非常にいいです。でまたホルモンっていうのは腎の陰の成分というふうに考えてますので、こちらの海に使ってた海のエネルギーそのものをいただくということで、腎の陰を補うことが可能になります。はい、続きましてこちら私の食卓に置いてありますごまセットですね。こんな風に白ごま、そして黒ごま、そして時にはこんな商品も最近よく見るようになりました。ナッツとごまのセットみたいな、こんな感じですね。こういったものを食卓に常に置いておいて、何でもかんでも振りかけるみたいな感じでよくやってます。結構な量を振りかけています。こうして普段から目につくようなところにこういう白ごまのすりごまとか黒ごまのすりごまとか、まあ、それもしくは練りごまみたいなものを料理によく使うようにしています。この更年期で血が足りないのに一生懸命私実験で髪の毛を伸ばしています。こういう髪の毛を伸ばしてツヤを出すのにこの黒ごまっていうのが非常に良いとされていまして、どこまでいけるか頑張ってる最中なんですけど、腎が弱い私がここまで結構しっかりとそんなに痛まず伸びているっていうのもこの黒ごまをしっかりとっているおかげだと思っています。その上で、ここから特に女性ホルモンに良いものとしてお伝えしたいのがこのバラの花なんです。バラの花の乾燥のお茶、すごいバラの香りがします。中国茶とかで売られてます。これを紅茶に入れるという形で飲むっていうのをおすすめしてます。バラっていうのは女性ホルモンを促進するのに最も有効であるとされているローズ系のものですね。身の回りにローズの香りを置くっていうのは女性のホルモンにとってはすごくいい養生になります。
バラを見るでもいいですし、生花のバラを飾るでもいいですし、こういった普段からバラのお茶を飲むみたいなことをされると非常にいいと思います。それでですね、皆さん、私聞き酒師なんですね。薬膳教えてるんですけど、私聞き酒師なんです。でこうやって梅酒が学院、国際薬膳学院の近くに五大庵っていう梅干し専門店があるんですけれども、そこで見つけたこちら、バラの梅酒なんです。香りはですね、梅の奥にバラの香りがする。で、梅の奥にしっかりバラの香りが、梅の奥にバラの香りがします。こんな感じでバラ梅酒みたいなものも普段からこう取り入れる、普段からお酒にもバラを取り入れる、こんな感じでもやってます。はい、続きましてご紹介しますのはザクロですね。これ私の家の庭から取ってきたものなんです。ザクロを植えた理由は、私が不妊症でこの世界に入ったからです。子供ができる1年前に小さい苗木を、子宝の象徴であるザクロを植えたっていうのが、最初のきっかけだったんですね。でそれがですね、もう今2階の高さまでもうすごい育ちまして、このような実をたくさんつけるようになりました。その時授かった子供がもう22歳ですので、かなり大きくなったんです。その木もかなり大きくなったんですね。でこんな風に一つの花からぷっくりと実ができて、その実の中にたくさんの種ができるようなものっていうのは、大抵子宝の象徴と薬膳では考えてます。ザクロもそうですし、ハスの実もそうですね。一つのハスの花からたくさんのハスの種ができます。ハスの実も、ザクロも子宝の象徴としてよく使われます。ザクロなんですけれども、女性ホルモン用の働きをすると言われてます。例えばこれをサラダに散らすとか、ザクロを煮詰めてザクロシロップ、この中の種を煮詰めてザクロシロップを作る、そのままかじるでもいいですし、ザクロ酢とかザクロシロップみたいな形で加工して使われるのもいいと思います。これがザクロですね。これも非常に女性ホルモンに良い食材と言えます。はい、そして1日3粒食べると女性は病気にならないという夏目です。このような瓶に入れまして、このようにすぐおやつで食べれるようにしています。甘いものが食べたいなと思ったら、とりあえず夏目を1個食べてみるという感じでやってみてます。この夏目なんですけれども、非常にこれも女性ホルモンを整える作用があると言われてまして、女性が欲しい効能ですね、例えば血を増やすとか、眠りを深くするとか、胃腸が弱くて血が作られにくい方にぴったりの食材です。このような夏目をおやつ代わりに食べるっていうのもおすすめしたいところです。はい、そして皆さん、私がしょっちゅう飲んでる漢方薬をご紹介します。これ漢方薬って言っても健康食品扱いなんですね。紅花と、それから三両と牙術という滑血、血をサラサラにする効果の高い、このような顆粒タイプの、このような顆粒タイプになってます。宝灸泉というようなもので、私もともと漢方薬局で勤めてた時にこのお店に置いてたものをよくこうやって利用しています。こんな風に女性の更年期っていうのは、子宮のあたりに出来物ができやすい、腫瘍の後発時期でもありますので、こういったもので予防をしています。これは血をサラサラにすることができるので、卵巣機能も高めることができますし、子宮内の出来物も取りますし、それからお肌のトーンアップですね、白さを一段増すという意味でシミを取ったりくすみを取ったりするというような働きもあります。こんな風な健康食品をこういう美容に生かす、女性ホルモンが減ってくる時期に飲んでみるっていうのも一つおすすめしたいところです。はい、そしてですね、このような香りを使うというのを非常に私は最近よくやってます。このような、ルームフレグランスみたいなものとか、こういうアロマキャンドルみたいな感じですね、こういった香りを最近よく利用するようにしてます。脳からホルモンっていうのは出ますけれども、脳を非常にいい気分にさせておくっていうのは、このいいホルモンを出す意味でも大変重要かと思ってます。でもなかなか脳っていうのは思考の癖で、いつもいい気分でいるっていうのは結構至難の業なんですね。でそんな時にこの香りを利用しています。
自分の好きな香りでいいです。甘い香りが好きな方、柑橘系のさっぱりした香りが好きな方、ウッディーな香りが好きな方、皆さんそれぞれお好みの香りがあると思います。私どっちかというと柑橘系のさっぱりした香りが好きです。香り、嗅覚っていうのは脳にダイレクトに入りますから、思考云々の前に非常に脳がいい状態になるというふうに言われてます。ということで、お家、職場、いろんなさまざまな生活の場面で香りをしょっちゅう用いるということを皆さんもぜひやられるといいかなと思います。お茶に香りのいいものも利用するのもいいですし、お部屋の香りをいいものにするっていうことでもいいですし、アロマを焚くということでもいいと思います。嗅覚を利用して脳を快の状態にするっていうのも非常におすすめしたいところです。はい、そして最後にですね、皆さんちょっと失礼いたします。はい、お家に帰りましたら、私こんな風にフリフリのルームウェアを着て自分の脳をごまかしています。あ、私って女らしいかもっていう風なことを、このようなフリフリのルームウェアを着てごまかす、まあ、こういったことで脳を騙すっていうようなこともやっています。皆さんぜひよかったらご参考になさってください。はい、では皆さん今日はこのように女性ホルモンを補う方法みたいなことを食でどのようにやってるか、具体的に私が実際やってることでお伝えしてみました。よろしければぜひ参考になさってみてください。はい、では今日はこれで失礼いたします。皆さんご視聴ありがとうございました。